はい、それでは最終兵器彼女続きやっていきましょう。どこに行きましょうか。展望台に行こうかなって思ってますんで、展望台に行きます。そうだ、展望台あそこにいるはずだ。くそ、ここにはいないか。じゃあ家、僕は走った。知恵の言葉に追われるように、知恵の言葉に引き寄せられるように、そして僕は見た。知性、瞬間僕は理解した。あ、だ、大丈夫か、知性。あの日以来、夢だと思い込もうとしていたこと、でも実は僕が一番知性を傷つけていたこと、僕が現実から逃げることは知性を一人ぼっちにすること、僕は、ただいま。アホ、何にも言えなくなっちまったじゃねえか。交換日記のあんな言葉じゃなくて、伝えたいことがあるんだ。こんな時ぐらい。アホ。あっちゃー。なんつう格好で帰ってくるんだおめえ。人に見られたらどうすんだよ。ごめん。ごめんで済むかよ。二人だけの秘密って言ったべや。ごめんなさい。門限に間に合わないかと思って、つい飛んで帰ってきちゃったの。飛んで帰ってきた。文字通り。私、今、マッハ2まで出せるんだけど、まだうまくスピードの調節できなくて。そんなこと聞いてねえって。それにそういう問題じゃねえだろ。ごめんなさい。心配したぜ。おかえり、知性。大丈夫って言うのか、そういうの。ほら、私すぐブラウスに食べ物垂らすし。まあ、制服って着てるとすぐツルツルになっちゃうしな。そうそう、私もなんでかよくスカートのファスナー開いてて恥ずかしいみたいな。ファスナーは関係ねえだろ。でした。僕らは不器用で、面と向かって本当の気持ちなんか何一つ伝えられない。だけどさっき、ほんの少しだけ知性の声が聞こえたんだ。
せ、最終兵器って結局どういうことなんだ？軍の人に聞いてきたんだろ？詳しくは秘密なんだって。なんだそりゃ、おめえにも教えねえってか。私が最終兵器になっちゃったってこと、しゅうちゃん以外誰も知らないの。お父さんもお母さんも弟も。知らせない方がいいってなんだか偉い人が言ってたし、私もそう思うの。うん。着いたぜ、家。もう少し、しゅうちゃんと一緒にいる。さっきまで羽織っていた僕の上着を脱いだせいか、チェの体は異様に冷たかった。もう帰れ、親父、厳しいんだろ、門限。これから俺たち、二人でなんとかやっていくんだろ？親にバレたらどうすんだよ。おめえの貸してくれた漫画にも書いてあったべや。恋人同士は、親に秘密を持つもんだってさ。じゃあ、二人だけの秘密だね。当たり前だろ、俺たちは。ごめん、ごめんね、しゅうちゃん。うん、日記をね、ゲットしましたね。その日のチセの日記には、しゅうちゃん、私、成長してるとだけ書かれていた。私、成長してるってどういうことだろう。おっす。成長？どこが？せ？気のせいか。せがさ、私成長してるって。成長？成長ね。ちせちゃんが成長したところね。お。おい、あんま真剣に考えんなよ。なんか怖えよ、おめえら。それってやっぱ胸のことだべさ。え、やっぱり？で、てめえら、知性をそういう目で。ん？最近、地震が多い。一日に、二、三回はこういうのがある。
なんだかみんな慣れっこになってしまった。一部ののろっち人間を除いて。地震、怖い。ふふふ。多いといえば最近は軍の戦闘機が飛んでんのもしょっちゅうだ。先輩、おう、元気か妹。はい、聞いてください先輩、私この間の記録会、3000メートルで自己新だったんですよ。へえ、すごいべや。11分54秒。おいおい、1キロ4分ペースで V サインかよ。ま、頑張ったな。成長したべや、おめえも。来週のロードレースも頑張ります。おう、頑張れ頑張れ。成長か。来週のロードレース、あんなことがあったのにみんな未来がある。俺たちに未来ってあるんだろうか。私も自己診でーす。な、なんだよてめえ。バッカじゃないの？里見に懐かれてデレデレしてさ。なんでいつも喧嘩腰なんだ。してねえよ。てめえこそ妹の可愛げ少し分けてもらえよ。あんたに可愛げ見せて何の得があんのよ。相変わらず切り返しのきついやつだぜ。あーっと、懐かしいね。あ、ついこの間までよくこうやってたべさ。練習終わってからぼーっとさ。うん、そうだな。引退して2ヶ月しか経ってないんだよね。そうか、なんかもっと昔みたいな気がするけどな。うん、そうだね。うん、ねえ、あんたたち大丈夫なの？余計なお世話だ。私知ってんのよ、知性の体のこと。ん？あんたさ、知性にデブとか言ったでしょ。え？なんだよそれ。はあ、驚かせやがって。あれ、言ってないの？じゃあなんでよ。何がだよ。知性ね、最近ずっと物食べないんだよ。フラフラして顔色悪いし。
え？あんた彼氏のくせに気づいてなかったの？ダイエットって言ってたけど、なんか訳ありっぽいのよね。なんだ、この胸騒ぎ。知性、教室で待ってるって。お、おお、サンキュー。その時僕は、轟音に切り裂かれた空を見上げた。おお、戦闘機、後輩、戦闘機と後輩くらいだな、調べられるところは。どうなんだろう、戦闘機かな。轟音を上げる戦闘機に不安を覚えながら、僕は教室に急いだ。ごめんなさい、つい我慢できなくて。ああ、アホ。しゅうちゃん。な、何？しゅうちゃん、私成長してるの。え？あ、いや、悪い。ついあいつらのせいで。で、何が成長したんだ？私、成長してるの。どんどん、どんどん、兵器として。嫌な予感は、当たった。今までは感じなかったこと感じるし、聞こえなかったものが聞こえるし、見えなかったものが。知性。もういい、何も言うな。何も食べなければ少しでも成長が止まるんじゃないかと思ったの。私どうしていいか分かんなくて。もういいって。バカだから、私にできることってこんなことくらいしかなくって。知性。自分の体なのに私何なんだよ。夕方の教室で僕らは抱き合った。ふんわりと鼻に押し付けられた知性の髪の匂いを吸い込むと、胸がぎゅっと苦しくなった。なんだか妙な気分に。くそ、沈まれスケベ心。何なんだよ、俺はケダモノかよ。知性がこんなに悩んでるって言うのに。いかんいかんいかん。知性。
指数くらいなら。知性。ごめん、俺。違うの。ごめんね。え？違うって何が？監視されてるの、今。監視？私、たまに監視されてるの。向こうは私が知ってることを気づいてないみたいだけど、私そういうの分かるようになっちゃったの。どこの誰が？多分この国の人か、よその国の人。この国の人か、よその国の人って当たり前だろ。どっから？1時の方角、300メートルの位置から。そうか、あの辺りかって。そこまで聞いてねえって。なんで？じゃあさっきのも見られた。多分私が最終兵器だから。そうじゃねえって。なんで監視なんかされて平気なんだよ。平気じゃないよ。でも向こうも仕方なくやってると思うの、監視。仕方なくってお前。だって戦争だもん。私一人が我慢すればそれで丸く収まるべさ。あ、アホ。え？周りが収まってもおめえの気持ちが泣いたんじゃ意味ねえべや。どうしようね。どうする？許さねえ。逃げようぜ、知性。お前は俺が守る。逃げようぜ、知性。逃げよう。逃げようぜ、知性。つい弾みで出た言葉が僕たちの運命を大きく変えようとしていた。今思えばこの時が最後のチャンスだったんだ。さあ行くぞ。